1枚9キロ。9キロ。ここまでか21、21、22、23、24。ここまでか。ここまで。オフロード作る工場ってどういうの？ね。先の角は磨くと立ち上げるから下に上げて。じゃあどうしか取ってない。ハゲです。上から取りがあそこまで来てるから、これ2段に組めるんじゃない？
線なんですね。線でいいんだ。なんで？あ、そういうことか。いやいや、水が水だから。1765。大体こっち合わせ。どこまでやる？ 3段ぐらいですね。6時半まで。1760でさ、あと3枚。これでちょうどいいと思うんだよ。この高さとこの高さがある、ね、このボードの上に乗っけてあれをここはもう動くから。でも手前になっちゃってる。出てる？これは？ここはどう思うんだろうね。その身長でこれはきついよ。これが入るのかな、これね。高さ合ってる。もうちょっと向こうだね。ちょっと待って。入んないな。もう一個、もうちょっと低いかな。これで高さ入る。うわ、ちょっと入んないかな。そっち左を入れてみてよ。いかが？これがね、知ってます。ここギリギリ入るかもしれない。左側から。左ね、押さえつけないと。あ、じゃあダメだ。どこを削ればいいかな。これがね、もうちょっと。針を出すってことはこういうことなんだね。ああ、そうだね。当たってるね。
あとはそっち持っていけばいいや。